でもさっき開けたっちゃけどね。美味しそうね。これいい匂いするね。鶏肉を入れて炊き込みました。じゃあ、こんな感じ。プリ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 して、よし、これを、茶碗ください。茶碗はあります。ありますあります。はいはいはい。はい、コロン。はい、チーズ。お肉が少ないね。夏休み楽しんでますか？はい。よかったです。いただきます。炊き込みご飯、鶏の。美味しい？イエーイ。